おいしい。おいしい。ドレッシングの良さをさらに皆さんに分かっていただきたいと、こういう思いから8月24日をドレッシングの日ということで制定をさせていただきました。内容としましては、定番のサラダと新感覚のサラダと両方を食べていただくことで皆さんにドレッシングの良さをぜひしていただきたいと。実はドレッシングを使ったかき氷も非常に美味しいものができるということを、まあ、アピールしたいということでですね、ドレッシングが入ったシロップを作りました。豆とかいろいろ入ってて、ドレッシングもさっぱりしてて美味しいです。おいしい。いちごの味が甘くて美味しかったです。かき氷美味しい。そしてドレッシングでこれ作ったタワー、これ約3メートルの高さでございますが、皆さんにこう見ていただいて喜んでいただきたい、まあ、写真等も撮っていただいて、ぜひそれを皆さんにいろんなところにこうアピールしていただければ非常に我々ありがたいなと、こういう企画でございます。